包まない小籠包。玉ねぎを粗みじん切りに切っていく。ニンニクを切ったら耐熱皿にひき肉を入れて玉ねぎとニンニクを追加。鶏ガラ大さじ1、オイスターソース大さじ1、塩コショウ適量。生姜チューブ4から6センチメートルまで水に 100cc。 水を加えながら混ぜていく。シューマイの皮はお好みの枚数。ラップをかけて600